中国留学生の皆さん、大家好。鹿児島県に中国協会の会長を務めております海江でございます。皆様ご承知の通り、今年は1972年に日本と中国の平和友好条約が北京で結ばれましてからちょうど45周年の節目の年に当たるようでございます。現在日本と中国の関係でございますが、コロナ感染あるいはウクライナへのロシア の侵攻、とりわけ海洋派遣などを、日中友好の集い、この女性委員会の3周年を迎えるにあたりまして、このように盛大に開催ができますこと、心からありがたく嬉しく思っております。そしてそのことについて少しだけお時間ください。調査士との友好も20年にわたりまして、皆様方とのつながりも輪が広くなり、そして人と人との輪、国と国との輪、また社会の輪、いろんなことが私たちのこの友好でつながっていくなと、そのように思っております。尊敬的台江县会长、各位来宾，鹿儿河县第九友好协会女性委员会各位，以及今天出席的各位乡好，我是鹿儿河县国际交流部科长方庄。皆さんこんにちは。鹿児島県国際交流課長の豊川でございます。あとちょっと日本語で委員長の方からもありましたけれども。女性委員会の役割というのは母親のようなものだということになりました。交流課の国際交流アドバイザー劉海玲と申します。今日は私の友人たちと留学生たちと一緒に中国の伝統衣装の紹介を担当させていただきます。よろしくお願いいたします。はい、こんにちは。私ミンと申します。シンガポールから来ました。今日も私
鹿児島県国際交流員として今ここで仕事しています。今日もよろしくお願いします。皆さんこんにちは。鹿児島大学中国人学留学生学友会の副会長朱志健と申します。出身は中国の遼寧省シニアです。よろしくお願いします。皆さんこんにちは。鹿児島大学法文学部保健社会学科経済コースの陳秋です。今は鹿児島大学中国人留学生学友会の会長を務まっています。今日はよろしくお願いします。皆さんこんにちは。鹿児島国際大学修士2年の天国と申します。出身は中国の遼寧省の大連市です。今鹿児島国際大学留学生の会長を務めています。よろしくお願いします。皆さんこんにちは。留学生紀宝です。鹿児島国際大学大学院生1年生です。皆さんこんにちは。鹿児島東高校の生徒会長福田玲です。本日の会に向け4月から準備してまいりました。今日はよろしくお願いします。大家好、我叫文鵬中尉、鹿児島東高校の宮迫と言います。それでは、1人目の、生徒からよろしくお願いします。1つ目は日本文化で驚いたことは何ですかです。日本はかなり日本人の皆様はかなりマナーがありまして、お辞儀とかおもてなしとか人を接するときに相手を尊敬するというマナーが正しく特別な文化、観光文化という、観光はほとんどの国で個人的には使わないんですけど、日本は結構人が持っています。それはびっくりしました。4人目の質問です。中国で流行ってる日本のアニメや漫画は何ですか？中国のテレビで放送されているテレビとか、僕は小さい時になるのはウルトラマン、ドラゴンボール、ドラえもんと大学の会長がございます。それでは高校生誰でもいいですので、宮崎駿監督の、作品について何の仕方かという感じの楽器。風の足かがめちゃくちゃ好きで、ずっと何度も見たりしてセリフをちょっと覚えたりしてました。せっかくの機会ですので、私たち女性委員会3周年記念ということで、鹿児島に来られて困ったこと、日本に来られたどんなことが困られましたでしょうか？鹿児島で、電車の運賃はなんか後払いで、この点も中国とはなんか、違います。電車を降りる時も、ボタンを押しなければなりませんので、この点もちょっと違います。一期一会という言葉で、その時はただ言葉だけで、文章とか言葉の意味が全然分からなかったです。一期、あ、果物の一期かなって、一会は平台で調べてみた、すごく安いじゃないかなって思って、日本に行きたいです。一期たくさん食べたいと思っていて、日本には本当に来たら、違います、全然違いますよね。ちょっと聞きたいのは、授業では日本について先生はどのような教えてくれてますか？部活だったら年収と上下関係などきつくないですかと聞きたいです。はい、高校にも言いますが、東高校は上下関係もなく、先輩も後輩もとてもフレンドリーで接しています。以上です。中国の場合は友達とか親友来たら、温かいお茶で、なんか、あ、私本当に 今日は私の家で来て本当に嬉しかったという感じで、温かいお茶とか温かいお湯で、でも日本の場合は冷たい水でちょっと、おっしゃるようにですね、日本の家庭では
夏暑い時にお客様いらっしゃったら、夏はやはり冷たいものを、暑い時には冷たいものをお出しして、まあ、冬ですとか春秋はお茶お出ししたりします。どのような考えでどのようなおもてなししたいなとかありますか？母の日でやることですよね。普通はなんか自分のお母さんに花を買ってあげることが普通なんですけど、うち自分だったらあんまり、私と私のお母さんが友達関係だからあんまり母の日は過ごしないですよね。もう最近がちょっとお母さんと喧嘩中なんで、ちょっと今年はもうやります。私の場合は母の日で、なんか私の理解は母親休みの日と理解してます。それでは、このディスカッションの場はこれで終わりたいと思います。それではご講談ください。弓を打つための動作に入る前の動きです。口を腰、湯が前で作った形を上に上げる動作です。引き分け、打ち起こした弓を左右均等に引き分ける動作です。回、引き下ろす。チャイナドレスではじゃないですかと思うかもしれませんが、実はチャイナドレスはもともとは満州族、中国民国時代に入ってから、近代に入ってから満州族の旗装から改良されてきて、近代の旗袍になりましたね。次々今中国で若者たちの中ですごく流行っている衣装は、ほとんどは唐の時代とか宋の時代とか明の時代とかがあります。例えば唐の時代は中国封建時代で最も盛んな時期でしたから、人々の思想とか物質文化も皇后、王様の皇后ですね、皇帝の妻が着るですね。まあ、服装だけで見ればそういう人の地位とかなんかが分けることができます。まあ、とても色っぽいトークもありがとうございます。現地には大島紬フレンズのイル・アルムちゃんが来てくださっています。彼女は大島紬がとっても大好きで、とってもチャーミングな子なので、皆様ぜひ仲良くしてもらえたら嬉しいです。
般的な大学の卒業式に歩いていて、ちょっと前の方に出てお写真を撮りますので、はい、あの大学でイム・アルムさん、大島紬を着ました。韓国の方でいらっしゃいますか。はい、あるみずのみのおかげ
綺麗と思いますけれども、今回は初めて女性委員会のこういう入園ものをさせていただきまして、皆さんどうしてこういう人たちが集まるかってよくわからないかもしれませんが、鹿児島大学と鹿児島国際大学にはですね、セーフライズという留学生がいまして、留学生がまとまっていまして、学友会です。で、学友会にはそれぞれ責任者が2人ずついまして、会長と副会長、それで任期は1人でございます。今日その会長と副会長さんが、参加していただけております。ご紹介しましたけれども、でうちの協会と学友会の方と、交流がありまして、バス旅行とか夏になるとキャンプとか5年ほど前からやっておりまして、で、そこに鹿児島に6つの高校が中国高生とおりますけれども、東高校は非常に熱心で相変わらず参加しております。で、学校のテキストとか、それから中国語検定試験のテキストを持ってこられて、素晴らしいということができたと思います。